はい、今回はですね、週末のワルキューレについてお話ししていきます。まあ、テーマはですね、ワルキューレと本作の中心人物の一人、ブリュンヒルデについてお話ししていきます。このブリュンヒルデね、ちょっとね、自分苦手な発音だけど、ちょっと頑張って話していこうかと思うんですが、ストーリー冒頭からですね、人類を救う気満々なブリュンヒルデなんですが、なんでそこまでね、人類のためにしてくれるのか、その点についてもね、触れていこうかと思います。まずはですね、そもそもね、ワルキューレって何なのかってことなんですが、このあたりはね、まあ、サクッと、いこうかと思うんですが、ワルキューレってね、まあ、北欧神話に登場する女性の半身およびその軍団を指した、言葉ですね。はい、単体にとしてのワルキューレも、そういう意味もあれば、まあ、軍団としてのワルキューレもあるってことですよ。で、戦場においてですね、彼女たちは勝利をもたらすものと死を与えるものに分け、戦死した者たちはオーディンの治める宮殿バルファラに連れて行かれます。まあ、バルファラっていうのはね、作中でもね、出てきたキーワードなんですけどね、まあ、結構使われてますよね、バルファラ自体はね。で、まあ、彼らのほとんどはですね、要はその死せる戦士たち、まあ、エインヘイヤル、これもいろんな発音あるけどね、ここではね、エインヘイヤルって、紹介しますけど、エインヘイヤルとなり、ラグナロクに向けて日々殺し合いをしているんですよね。まあ、これはね、要はそのラグナロクになった時に兵士として使うために修行みたいなことをさせてるんですが、殺し合いしちゃったらいなくなっちゃうんじゃないっていう疑問はね、あると思うんだけど、なんか彼らはね、殺されても夕方になると生き返って傷も全開するらしいんですよね。だから別に OK ってわけじゃないけどね、大丈夫なんですよ。で、神話には様々なワルキューレが登場しているんですが、ブリュンヒルデのようにですね、人間と恋仲になるようなエピソードもあったりします。で、次にですね、まあ、作中のワルキューレたちについてね、お話ししていくと、ここではね、まあ、北欧の半身、これはまあ一緒かな。で、天界の危機に備えて、地上の人類を神兵の候補として天に連れていくっていうのも、まあ、これもほぼ一緒かなと思います。そういった魂の運び手を担う13人の姉妹として描かれていますね。はい。で、まあ、人間の戦士たちと心を通わして自らの体をその戦士に最も適した神器に変化させる能力、ベルンドを持っています。で、本来はね、この能力をもってしてもね、その神器を持った人類が神に勝つっていうのは非常に困難だったみたいなんですが、ある方法というか、普通のベルンドじゃないみたいですね、本作で使われてるやつっていうのは。そういったものを、ある方法を使ってですね、本来の能力以上の力を引き出すことを可能にし、神と対等に戦うことを可能にしたとも、されています。これはまあロキが、そういう風に推測していたんですけども、ちょっと濁してますけどね、内容はね。はい。それゆえですね、その神器のダメージ関係なくですね、だから破壊されようがされまいが、所有者が死んでしまうと共に消滅してしまうっていう非常に高いリスクを負うものになってるんですよね、このベルンドっていう能力は。で、次にですね、まあ、作中のブリュンヒルデについてね、お話ししていくと、彼女はさっきの13人の姉妹の中の長子として、そういった設定ですね。一番上のお姉ちゃんです。で、かつてですね、人間にまで落とされた経験もあるようで、まあ、そのため人類とのつながりは深いみたいですね。で、人類の滅亡を決定した神々に対してラグナロク開催を提唱し、人類滅亡を食い止めようとしていると思われます。まだ真意は測りかねるんですが、そういうことでいいのかなとは今のところ思っています。はい。で、普段はクールな美女とし いった感じなんですが、感情が高ぶるとですね、本作の見どころの一つと言っていいかな、もはやね。はい。特徴的な顔芸を披露し、口調も粗暴なものに変わったりします。で、自分はね、これ最初読み始めた時ね、この顔芸が苦手でね、短期間ではあるものの、まあ、ちょっとね、最初の一番最初の方は、まあ、淡々でもないんだけど、戦いが繰り返されるっていう展開だったんで、ちょっと、読むのやめてたんですけど、だから顔芸も理由の一つだったかもしれないですね。ただ今はね、それを見るのが癖になりつつありますね。はい。で、
ブリュンヒルデはね、人前ではあくまで冷静を装い、どんな状況でも冷酷に振る舞ったりするんですが、たまにちょっと外す時あるんだけど、まあそれが彼女の本性ではないっていうことは本作を読んでいけばすぐにわかるんじゃないかなと思います。で、あとまあ伝説上のブリュンヒルデについてもね、ここもサクッとねお話ししていくと、設定はいろいろあるみたいなんですが、例えばオーディンの娘として描かれたりしていますね。で、まあ、ボロンスンガサガとか、あとニーベルンゲンの歌、これ有名ですよね。こういった物語に登場し、まあジークフリート、こちらも有名なキャラクターなんですが、あとまあシグルトといったキャラクターとのね、こういう物語も描かれるんですが、まあそのほとんどがですね、悲劇的な最後を迎えています。で、まあ最後なんですが、なんでねそこまでして人間を救おうとするのかっていうことで、読み始めた当初はね、まだ登場人物に感情移入で、していなかったせいもあってか、要はさっき言ったように顔芸がついていけなくてね、ちょっと感情移入しにくかったんですよ、自分は。だからなんでね命までかけてね人類救おうとしているのかっては違和感を感じたことも、まあ最初の方はありましたね。で、ストーリーが進むにつれて分かってくるんですが、ブリュンヒルデだけではなくて、そう、13人の姉妹のほとんどですね、ほとんどが同じ覚悟を持っていると思われます。まあ命をかけるっていう覚悟ですよね。まあその松前、要は一番下の妹のゲルはちょっと納得していない部分がある感じなんですが、で、理由としてはやっぱ半身であるがゆえに人類に深い愛情を持っていることが大きな理由の一つとして挙げられるんじゃないでしょうかね。まあシンプルですけどね。はい。まあ、作中のブリュンヒルデはさっきも言ったように人間にされたこともありましたからね。で、その人類への愛情についてはね、その同じく半身であったヘラクレスですよね。ヘラクレスの描写を通して決してね、その口先だけではないものっていうのは、これはもちろんあのワルキューレもそうなんですが、強く感じましたね。はい。そういう意味でもね、ヘラクレスの戦いっていうのはね、読んでいただきたいかなとは思うんですよ。まあ初見ではね、初めてね、まあ感動して泣いた、まああのシーンでもありましたね、ヘラクレスについては。だから自分はこのあたりからね、ちょっとね、週末のワルキューレに対して熱が入ってきたんですよね、ヘラクレスと戦いあたりからね。で、ただまあその先ほど紹介したようにブリュンヒルデはその人間との恋物語などのエピソードもあるワルキューレで、そのエピソードも 何かしらのね形でねストーリーに組み込むんじゃないかなと思われます。まあそのためにブリュンヒルデをまあメインキャラクターにしたのかなとは思うんで、ただまあその原作のね梅村先生の傾向からしてかなり独特なエピソードになるんじゃないのかなってのは思いますね。あの週末のワルキューレって単にバトルだけを描くだけじゃなくて、神にせよ、その人間側にせよ、彼らのね、背景のストーリーも描かれるんですよね、その個人個人の。で、あとまあその同じく原作を務めたチルラン、これね最近読み始めたんでね、あそういう語れる立場じゃないんですけど、まあ最初の方を読んでもやっぱ今までの、まあ、土方歳三とかもね、ちょっと今までとは少し、まああの変わったというか独特なキャラクターで描かれているんで、このあたりねどういう風に描かれるのかってのはちょっと楽しみな部分ではあります。はい。で、まあブリュンヒルデ自身もね、まあその完全消滅ニブルヘルになることを覚悟の上でラグナロクを計画していると思われるので、まあそのベルンドですよね、まあによって武器に、ブリュンヒルデ自身がね武器になる可能性は高いのかなとは思っています。その際に彼女のエピソードのパートがあるかもしれないですね。ということで今回はこのあたりで終わろうと思います。ご視聴いただきありがとうございました。